援護はオイラに任せてエルウィンたちは剣を取るんだ。我が命に従いその姿を現せ。聖剣ラングリッサ。ジェシカ殿、ならばラングリッサーを抜くよ。いいえ、私、まさ彼の持っている異国の剣が。ならば彼ら。その通りです。はっ。ラングリッサーを手に入れるまで。帝国軍などに負けは。これで終わりだ。レオン、少なくともエグベルトはそう言っていた。なるほど。刀と呼ばれるものだ。そうか。雑魚は引き受けるぞ。我々が皇帝陛下にバカなやつだな。
我らが理想のため我が必殺剣受けてみるがいい。漂流兵。困りましたね。もうしばらくお待ち。わかりました。我が敵を撃て。気をつけろ。迎撃に時間をかけてはみんな援護する。聖なる力よ。いよいよいい。帝国の部を大陸に示され俺の一撃
りの末裔であり、俺はそうだがラング剣は取らせん。これで終わりだ。我が敵を撃て。我が敵を撃て。負けるわけにはいかん。これで終わりだ。覚悟。もはや